光は真実を照らす心の息吹、闇は安寧をもたらす畏怖の歌、水の優しさと木漏れ日のぬくもり、木々は鳥に語り、草花は天の涙に濡れ、海は風に言葉を託す。航空に舞う竜の遥かなる悲しみのうちに燃える炎のように、緑の谷に咲く自由と喜びの描く愛のように、私のすべてがこの大地から芽吹くだろう。抱きしめたいものは自然、光抱きしめたいもの自然は私はここにいる。母なる大地に。シーケンスパラディオン。光と闇に祝福され、精霊の息吹に満ち溢れた調和の世界、バニシオン。神々の炎はとどまることのない自由な風を呼び、危機の涙は大地の性質を海の慈愛で満たしていた。天に地、光に闇に、そして水に、森に生きる異形の者たちは精霊の断りに畏怖を抱く。しかし、母なる大地は蹂躙された。人、高く築き上げられた魔術を信じる人類の心には、殺戮と支配というのに醜い欲望が不気味にうごめいていた。大自然の天秤は人類の業を受けて過しいでいた。虐げられた者たちの願いは戒めの鉄槌を鍛え、征服者を投げ払う炎を、最後の審判を呼ぶ。7億年前には世界に君臨した20万億の魔界竜貴族たちが聖なる巨人たちによって滅ぼされ、800万年前には不死の王たちが白エルフの鉄槌を受けて歴史の闇に消えた。
人類もまた許されざる罪を犯したのである。しかし人類最高の英知と悪なき欲望によって竜をも切り裂く大しきウィザードは誕生する。そして畏怖すべき神々の鉄槌に抗う人類に最後の希望は舞い降りた。パラスイート、彼女たちこそは人類が自らの魔術によって与えた光の天使たちである。飛べないその翼を誰のために羽ばたくのか。そうですね、レヴィン様。嬉しかったです。あなたのお父様が作ったこのファンラントはみんなのかけがえのない宝物ですもんね。あなたのこともセレートのことも騎士や精霊や全ての人々に至るわけ。もちろんです。あなたの騎士の名誉と誇りをかけた戦いに挑むとき、一人ここで待っているなんてできるはずありません。たとえ来るなと言われても、私も騎士たちも精霊たちも最後まで離れないと誓います。私も同じです。それはあなたにならできるわ。偉大な騎士の王ザックスの血を受け継いだあなたにならみんなあなたを信じています。はい、そろそろ参りませんか。そうですね。